文化的景観を彩る花火芸術をお送りします。ここは東京の下町、葛飾柴又。目の前を穏やかに流れる江戸川には、夜勤の私が妻を見て帝釈天大教授の産業を見ら昔懐かしい風景が広がっています。
名とその思いを紹介しながら振り上げます。葛飾柴又の生産70芸術家の作品が添えられる特別なシーンをお楽しみください。プログラム1番、長野県夏野勝、曲名のぼりぼく幻想歌。最近の電光装飾が八方に放つ幻想的カラーバリエーションの変化の魅力にご注目ください。プログラム3番、長野県藤原信夫、曲名のぼりぼく式新入り時計草。中心に真の花が咲き、時計の単身と長針が時刻を表します。今何時？花時計の示す時間を当ててください。プログラム4番、静岡県小口智義、曲名のぼる食堂付きシャイニングフラワー。今宵朝の夜空に大観覧車が現れます。光の番組や LED を思わせるイルミネーションの再現にご注目ください。いよいよ最後の作品です。プログラム5番、山梨県佐伯智則、曲名のぼり食堂付き青森線香グラディエーション。中心の芯に青黒の線香が輝き、大輪のレインボーカラーが放つの変化にご注目ください。近くの警察官にお声をかけてください。繰り返します。ただいま迷子の子を保護しています。矢野ライト君1歳。矢野ライト君1歳。緑色 T シャツ、黒色ハンズコン、黒色サンダルの男の子です。保護者の方は近くの警察官にお声をかけてください。以上、日本屈指の花火師5名の作品をご覧いただきました。花火師の皆さん、ありがとうございました。続きまして、第3ステージ、頑張ろう葛飾ワンチーム花火です。コロナ禍を乗り越えてきた皆様へ、ねぎらいの思いを込めてお届けするステージです。コロナ禍における希望の光であり、葛飾区のカラーである青色の花火を使って美しいシーンを描きます。それではどうぞ。
のお母様は近くの警察官に声をかけてください。繰り返します。迷子のお知らせをします。矢野ライト君を本部で探しております。矢野ライト君のお母様は花火師さんも心をご覧ください。ケリーさんの作品です。
が探しています。この放送を聞いていたら近くの警察官に声をかけてください。スターナインです。繰り返します。葛飾の街に橋本笑顔が広がっていくイメージで作られた橋本ピーチ君、花火を見上げてお母様が心も一緒に上を向いていきましょう。放送を聞いていたらください。
南葛 SC の源純一です。続いては北大翼スターマインです。南葛 SC が J リーグに昇格できるよう、葛飾納涼花火大会がこれからのみんなで楽しめるよう、夜空から高く花火を打ち上げていただきます。これからも南葛 SC よろしくお願いします。それではどうぞ。
57